空豆ことみは神奈川県出身のタレント、歌手、女優、グラビアモデル、ライブアイドル。一人体を経て2017年4月より活動再開。2011年8月26日にアイドルデビュー。キャッチフレーズは秋葉の歌のお姉さん、小富優子と空豆ことみです。アイドルデビューのきっかけは松本かなえが出演していたテレビを見ていたことが、 きっかけとなっている。デビュー時は、過ぎたことみとして活動していたが、四文字名字に憧れがあり鼻歌まじりに四文字言葉を考えていたところ、空豆が気に入ったので空豆に決めた。空がカタカナなのは、ガカズ占いで空豆と決めたため、猫を飼っていて、名前を、小豆、湯葉、双葉、ヨっぱと名付けた。虫好きとも知られているが、 ゴキブリや寄生虫にも抵抗がないので出演タレントに惹かれてしまうことがしばしある。また兄に家にいたナメクジを潰された時はショックで泣いてしまうほど虫の類が好きなようである。母校は日本工学院であり、2013年の水ミ,ミスターかまたキャンパスコンテストではファイナリストに選出されており、翌年は特別審査員として呼ばれている。 オリジナル曲発芽体操第一、発芽体操第一、忠実な努力が実を結ぶオリジナル曲天才クオリティ。天才クオリティ。私と君とリカゴラブソングウェンディウェンディミルクコーヒー夏夢夏夢満天星空一緒に遊ぼ一緒に遊ぼフォーエバー登場更新曲お遊戯の時間だよ。はーい。テンションはーい。テンション君は空。 僕は星明日天気になーれ。明日天気になーれ。忠実な努力が実を結ぶ。ひらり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 ミドルムス。好き。焼き。ス。好き。焼き。小さな幸せめっちゃたこ焼きやなんへ。めっちゃたこ焼きやねん。ミュータンスシンドロームホップステップチュチュチュ。ホップ。ステップチュチュチュ。リ。スタート。もう一度。フラワーチャンス。フラワーチャンス。わがままボーイフレンドチーム雪月下オリジナル曲。 ラブアクセレーションラブアクセレーションチャイム参上チーム雪月下参上チーム雪月下いたずら好きのキューピット小さな恋の歌小さな恋の歌あなたに届けたいよ知りたがるず合言葉は知り上がり合言葉は知り上がり合言葉は知り上がり,り,上がりオフボーカルアラサーでララバイ2016年1月に行われた空豆 ことみワンマンライブで発売された新曲3曲を含むベストアルバムと DVD、写真集、ポスターのセットボックス。コそら空豆ベスト CD、セットレギュラー番組。ありがとうございます。